後、今日もしっかり酷使される。 KO されずに毎回一杯投げてて偉い。もう最後まで投げろ。タフやな。巨人は好きじゃないが、戸郷は本場へピッチャーやわ。また戸郷投げさせられてるんか。投げすぎでリーリーの登板回避してくれんかな。最後まで投げさせてもええんやないか。これ戸郷の酷使っぷりは他ファンから見てても不安になるな。せめて勝ち投手の権利ぐらいは捨てたれよ。他ファンやけど、なんで戸郷って監督に嫌われてるの。潰れたら困るやろ。中々で2年持たずに壊れる奥川みたいなのもいれば、高卒からフル回転で投げ続けててまだ壊れてない戸郷みたいなのもいるからわからんな。直近 9.0 回、143球、5.2 回、104球、9.0 回、127球、8.0 回、120球、7.0 回、138球、6.0 回、116球、8.0 回、143球、何の恨みがあるんや。ご視聴ありがとうございました。